海に眠る。この言葉を聞いただけで、さまざまな深い海のロマンが思い浮かびませんか？海賊、お宝、サルベージ船。時に海底に沈んだ難破船からサルベージされるお酒のように、静寂な海底でゆっくりと流れる時間の中で熟成されるお酒、海中熟成酒プロジェクトは、そんな夢とロマンにあふれるプロジェクトです。このプロジェクトの舞台は静岡県南伊豆町中城地区。夏には秘境のビーチとして人気を集める比里蔵浜を目指して多くの観光客が訪れます。国内屈指の透明度を誇る中城の海。ここ中城港から沖合300メートルのところで海中熟成は行われます。水深20メートルの海底に専用ゲージを沈め、11月から6月のおよそ7ヶ月間、温度が一定に保たれた海底で眠りにつき、自然な波の揺らぎによって熟成が進められます。黒潮の流れに揺られ、時を忘れたようにさらに深い味わいを増しつつ、海中に沈められたお酒はそっと引き上げの時を待ちます。2015年6月、第2期プロジェクトの引き上げが行われた海中熟成酒プロジェクト。参加する蔵元は、北は秋田県、南は熊本県と全国から蔵元が参加し、15の銘柄で海中熟成酒を提供しています。ここ南伊豆町に発祥のルーツを持つ米愛国を使ったお酒新生おこしも海中熟成酒プロジェクトに参加しています。この日は待ちに待った引き上げの日、全国から集まった蔵人が引き上げを見守ります。沖合から中城港まで運搬船により運ばれたゲージをクレーンで一つ一つ陸揚げします。どんな感じに熟成しているかすごく楽しみです。海の中で半年間こう時を経て熟成して、その違いがものすごい多分あると思うんですよね。でそれを飲むのがすごい楽しみです。こういろんなたくさんの方の協力があって、そのまた海、きれいな海の中に熟成していてっていう、そのこういう状態で美味しくならないわけはないなと思いました早く私も飲んでみたいと思います。お酒の熟成には蔵、雪室、洞窟、いろいろありますが、目で見て時間の変化が分かるのが海中熟成酒の特徴です。瓶にはフジツボや貝などが付着して、海賊船を思わせる目でも楽しめるお酒です。地元中城地区のダイビングショップと協力してこのプロジェクトを仕掛けてきた上野さんにお話を伺いました。本来ですね、お酒というものが、まあ、新酒を尊ばれているようなイメージが広い中で、古来日本のお酒というのも熟成というのを行われてきていて、で昨今は技術が進んだがためにですね、超音波ですとかさまざまな外的要因によって熟成ができるということは分かっています。でもそれをですね、ハイテク技術によってローテクのお酒に重ね合わせたところで、消費者にとっては決して魅力のあるものではなくてですね、それをどういう形で同じような条件下において楽しんでいただけるか、皆様が海っていうものに求める奥深いイメージみですか、そういったものと重なわせることによって、で海の中という揺らぎというような一つのいいイメージ、そこでお酒をこう熟成させる、それが同じような効果が働くというところに魅力を感じて、皆様に大きくそれを知っていただきたいということで、まあ、行い始めたという次第ですね。乾杯。乾杯。
引き上げ作業の後は待ちに待った試飲の時です。一定に保たれた海底の温度と波の揺らぎが味にまろやかさを与えます。飲みやすく酒がなってる、まろやかになってますよ。比べてみてですね、すごくこう、すごいなんかバランスいいですね。静かに熟成した感じで、綺麗なお酒に海中熟成したものになってると思います。もともとのこちらの方も美味しいんですけども、ちょっとなんかこうフレッシュというか、でも熟成されたら色も違うし味も違うし、すごく、いや、これももう私も初めていただきましたけど、とっても美味しいですね。海に眠る、この言葉を聞いただけで、さまざまな深い海のロマンが思い浮かびませんか。海中熟成酒プロジェクトは、そんな夢とロマンにあふれるプロジェクトです。